人間ってやっぱり全く同じ風に1本目と2本目を 100% 同じに歌うことなんて絶対に不可能なんで、なんかあれですか、今タケコプターみたいになってますか、タケコプターみたいにこうなってますかね、2本目を軽く添えてやる、この程よいダブルに僕はするんですよ。完全に2本のボーカルを全く同じボリュームで、重ねてやるダブルは僕はあまり使わない。あとあまりにもダブルダブルしすぎるし、そこまでそういうやり方をしているダブルって今あんまりないんじゃないですかね。よほどその特殊な、ダブルですっていうのを演出する場合じゃない限りはもう程よいダブルですよね。その今はその程よいダブルのやり方をお伝えしているんですけども、この2本目がですね、さっき言ったディエッサー、これがね効いてくるんですよ。これ僕のやり方で、多分他はなんかいろいろサンレコとかなんかやるんで僕見たことないんですけど、このやり方すごいおすすめです。いいダブルが作れますよ、違和感のない。このねディエッサーをめっちゃかけてやるんですよ僕、2本目にとすごいかかってると思うんですけど、あなんかピッチコレクトもめっちゃかかってますけど、この赤いのが、ディエッサーがかかってるようなんですけど、普通にかける場合はディエッサーなんで、サシスセソギョが出た時に、程よくこの赤がね、この赤の分だけ音量を下げてくれてるわけですけど、これぐらいにしてやるわけですけど、これをねがっつりかけてやるんですよ。ちょっとラジオボイスっぽくなるというか、つまり広域成分がずっとリダクションされるわけなんで、いわゆるもう子音がねほとんどこう死んでいくっていうか、母音だけになっていくみたいな。という感じで、出っ張りを2本目のねこのデコボコ子音のね、サシスセソだとか、タチツテトモマミムメモモカキクカコもそうですけども、この子音のデコボコしたまあ、英語なんでねまたちょっと違いますけど、この子音の部分を目立たなくしてやることで、馴染みが良くなるんですよ。というのはですね、こう人間ってやっぱり全く同じ風に1本目と2本目を 100% 同じに歌うことなんて絶対に不可能なんで、もちろん若干変わってくるし、若干1本目と2本目のこうちょっとしたリズムのズレが、生じてくるわけですよね。これをねそのまんまダブルにしちゃいますと、そのズレがねすごく気になってくるんですよね。でもダブルにはしたい、でも例えば1本目と2本目の微妙な子音のズレがこう目立って気持ち悪くなってくるんで、でもダブル感は出したいという場合に、このディエッサーで2本目の子音の目立つそのとんがりをもうずっと削ってやってるみたいな、だからすごくまろやかなというか丸い音になっちゃうわけですよね。2本目があえてそうしてあげるわけです。であとイコライザーでもね低音もちょっと切ってやるんですよ。僕1本目は今回はこれ1本目のイコライザーですけど、1本目はねまあまあ切ってるな、1本目はもう200ぐらいまではまあ切ってるんですけど、1本目はね、2本目はねもう300から下ぐらいまで切っちゃうんですよ。というのはですね、低音でもそのちょっとデコボコが目立ってくるんですよね、1本目と2本目の差が。で2本目はその悪さしてほしくないんですよね。広域の方の、出っ張りでなんか違和感が出たり、低音の方のちょっとボコボコ感で2本目と1本目がなんか変なぶつかり方をしちゃうのが嫌なんで、僕はディエッサーでその子音の広域部分をちょっとこうコンプレッションしてあげて、均一なまろやかな感じにしてあげて、で低音ももうぶつからないようにカットしてあげるっていうね、っていうことをしてあげてるわけですよ。それによって2本目が違和感なく混じりつつ、あでもダブルだなっていう、まあ言ってることは分かりますよね。そういう感じにしてあげてるわけですよね。で聞くと、2本目がなんか
なんかいるみたいな、メインはどっしりと、一歩目いるんですけど、そのこの辺にこうダブルがなんとなくこう2歩目ダブルが寄り添ってくれてるみたいな感じですよね。でダブルにはね、だからそういった意味でコンプもめっちゃかけるんですよ僕は。こんなにもうパコーンかかってますよね。これあのリダクションされた量ですけどね、ずっとかかって、ずっとほぼだから同じボリュームになってるぐらいなね、リミッターかぐらいな感じに今なっちゃってるわけですけど、そういう処理をします。そういう処理をした上であとは音量バランスを取っていくんですけど、まあ、前ねあのお話したようにあのね、十何万再生とか今なってるあのミックス中継のやつで言いましたように、まあドラムベースとか、まずこの辺だけ鳴らして、ボーカルをやるわけですね。バランスを取る一本だけで今ね、はい、これに2本目を添えていきます。これでかすぎね。2本目だけ聞いてみましょうか、どれくらいのボリュームなのか。まあまあ鳴ってますね。こんぐらい結構2本目もでかくなってんのに馴染んでるわけですよ、さっきの処理をしたせいかと思われるんですが、はい、いかがでしょうかね。こんな感じで、ダブルを作ってます、まあ、まとめると2本目のねダブルのいわゆるダブル成分はもうがっつりコンプかけてやったり、がっつりディエスターかけてやって、そのいわゆる2本目としてのその子音の存在感はなくしてやるね。子音っていうのはいわゆるタッとかシッとかツッとかね、カッとかカッとかタッとか、やつを排除してやって、目立たなくしてやって、その、まあ、母音の成分というかね、この中域の歌らしい成分の歌っぽいところだけをこうこんだけねのほぼ同じぐらいの音量で添えてやっても、そのダブル的な変な嫌な感じはしないというね。でもすごくダブル感はある、すごく自然なダブルになってるというような、やり方で私はやってますということでございます。はい、皆さんもねやってみてください。あとね、まあ、あと2本目にちょっと深めに例えばリバーブをかけてやったりとか、とかいうこともありますね、まあ、そんな感じで、ぜひダブルで遊んでみてください。でこのね完成品の方は、後々、またこのチャンネルで公開すると思うんで、どんな風に仕上がってるかぜひね楽しみに、待っててください。聞いてください。こうヘッドホンでもうがっつり聞いてみてください。はい、そんなわけでまたねー。